ミスター、シリア経過、スペシャルライブ、in 塩釜。炭がある限り俺は吐く、にご来場いただきまして誠にありがとうございます。力の限り頑張りますので、最後までどうかお席を立たずに、じっくりとご覧くださいませ。それ、また吐いた。3回目は吐かない。死んじゃったのかな。まだ生きてますけどね。ああ少し吐いた。初心者釣り師熊五郎です。今日はねイカ釣りに来ました。宮城県塩釜港です。まあこのねエギデイカ、私まだねエギデイカ3回ぐらいしかやったことないけど、1回も当たりも来たことないし釣れたことないんですけどね。ただうちの赤間大先生がね今年からこのねエギデのイカ釣り始めたばかりで、まだ1ヶ月にもならないんですけど、すでに5杯以上イカあっぱっちゃってるっていうことなんでね、赤間大先生にね習いながらなんとかね1だけでもイカ張りたいと思ってやってきました。まあ、私のエギはねこんなですけど、エギの色とかもね何がいいのか分かりません。これはシマノのこれなんかちょっとキラキラ光る板入ってる、まあまあ安くもないエギですけどね。ちょっと今もう早速そこで赤間大先生竿を出してますんでね、ちょっと聞きながら行ってみましょう。またねちょっと風強いんで風の音ちょっと入りますけど、こんにちは。あ、こんにちは。エギデのイカ釣りが好調ですね。結構ねイカ釣りが好調ですね。打率としたら7割8割みたいな。ありがとうございます。まあ私アップレクマゴロそれを聞きつけて今習いに来ました。どうですか今。キャストは距離出すんですか。そんなことない。そうですね。うちのあの動きから引っ張ってくるよ、ね。でも今日風強いから。そうですね。狭いの感じかな。エギって軽いからそんなに飛ばないですよね。飛ばないですね。20メーターぐらいですね。ぐらいですよね。じゃあまあこのその20メーターぐらいの間で今のところ5杯上げてるっていうことですか。そうですね。今日はまずです。今日はまずです。こういうねゴミがついてるとねダメだっていうのは前回ね別なベテランさんに伺ってたんでね、ゴミは常に外していきたいと思います。まあ当たり前なんでしょうけどね。
そこについたかどうかがわからない。そして風が強いんでね、向かい風ですか、ちょっとしかも軽いから飛ばない。だから結構そこにね置いててもそれ狙ってくるよっていう話も聞いたんで、ね、しっかり待ってからね上げ下げしたいと思います。来なかったエギで今寝掛かりしちゃったんでね、買いに行きます。港屋さん、こんな感じのパッケージだね。スレギか攻略とかって書いてある。このピンクがいいですか。俺はオレンジが強いけど、オレンジみんなピンクで釣ってんのよ。はい、わかりました。 2.5 本、同じやつ買ってきます。はい、私たちのね強い味方港屋さんにやってきましたよ。ということで今ね港屋さんで買ってきました。これね全く赤間大先生の推薦するそのまんま買いました。結構高いですけどね、これでなんとかねイカをいっぱい釣り上げれば高くないです。全然にね、今落ちたところかな。いつまで経っても全然釣れない初心者釣り師と呼ばれている男、あっぱれ熊五郎でございます。その異名通り、その後3時間当たりの1個もなかったのでありました。今あのお隣のアングラーさんが釣り上げました。くれるっていうんでもらっちゃいます。じゃあこのバケツにお願いしていいですか。はい、よいしょ。来ますよ多分。それ、うわ、それ危ない。それ急に。浜田先生、イカいただいちゃいました私。いいですね。やっぱバケツ入れるとすぐ炭吐くんですね。これバケツで炭吐かせた後このまま置いてていいんですか。あ、やっぱり何回か取り替えだほら。水をね、うん、こう吐くんですよ。あ、わかりました。あれ、この白から茶色に色変わったりするんですね。ああ、あとやっぱりあの締めるのに刺したりすると死んだら白くなんですよね。なんかそんな感じ。でも今ね真っ白だったのが茶色くなって、今度なんか縞模様になりましたよ。あ、カメレオンみたいな感じね。ええ、
本当だ、また吐いた。ああ少し吐いた。ということでね、坊主です。ただまあ坊主だけど、私あの隣のアングラさんにイカもらっちゃったんで、帰って美味しく食べようかと思います。また次回よろしくお願いします。一つチャンネル登録、一つグッドボタン、一つ心温まるコメント、あっぱれ釣り部三種の神器よろしくお願いいたします。